この広大な宇宙には我々には観測できない未知の生命体が存在する。未知の生命体、異星人や多次元に生きるアストラル体、そういった存在はある日何の前触れもなくこの星を来訪するかもしれない。またそれです。キャプチャーが、またそれね、よいしょ、こうか。はい、夜のトレセン学園所用のため一人で校舎内にいると、頭上から奇妙な音が聞こえた。ホワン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 とかやつかね。この音は屋上からか。屋上でなんか変な踊り踊ってるってこと？もし設備の故障なら大変だ。原因を確かめるべく宿直のおじさんから鍵を借り、慌てて屋上へと出ると、そこには何してんの？更新中、更新中って、更新中。石田の少女が立っていた。あの耳は馬娘の桃だが、少し形状が変だ。形状変なの？そうなのかな。これはアホ毛だよね、ただの。出てきた、出た。更新中、このね、更新中。そしていくら馬娘でも施錠してあった屋上に飛び移れるわけはない。この少女は一体。あのこわごわと話しかける。果たして言葉は通じるのだろうか。更新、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 ネオユニバースと更新してみる？してみる？それがインティなら。インティって何？ INTI なら。それかこれももう何？このなんだっけ？忘れた。このお友達ってピーってって。なんだっけね。もう忘れた。元ネタなんかあったよね。出てこない、名前が。なんか宇宙人とお友達になるってやったよね。自転車に乗って飛ぶやつ。なんか出てこない。なんだっけ。ボンボンリ、ボンプラス3、リズナー推し、スコアプラス6。はい、ボンボンリボンさん、ありがとうございます。ボンボンリ、ボンプラス3、リズナー推し、スコアプラス9。はい、さらにありがとうございます。ニオユニバースというのがこの少女の名前なのだろうか。発言内容はなんとなく理解できる。ちぎちゃん系ってやつかな。お茶、キャラかわいいですね。プラス2。あ、お茶ありがとうございます。キャラ。このキャラ、ちぎちゃん系ですよね。多分。どんなキャラかまだ全然わからないですけど。まあ、とりあえず、不思議ちゃん系、宇宙人更新系っていうのはよくわかりました。昔のギャルゲでよくいたような気もするね。宇宙人更新系。ここで何をしてるんだ？断絶。断絶？もう埋めていたの。通信が切れてるから、接続しようと頑張ってるってことかな。来訪した音階は、お気に入りだから。うん。真相への共鳴は、安らぎになるよ。全くわからないね、その意味は。意味は全くわかりません。意味は全くわかりませんが、まあなんかわかるようになるのかな。断絶を埋める、それがどういう行為でどのような効果があるかはわからない。だがこの少女はどうやら周りに害をもたらすものではなさそうだ。こっち見てんね。あなたの所属は妖精者。妖精者。トレーナーと呼ばれている。はい、トレーナーと呼ばれているものです。あ、トレーナーだ。担当馬娘はまだ決まっていない。だがトレーナーだと説明すると。トレーナー。合致する存在ならば
求めるをしたい。スカウトしてほしいってこと？競合の観測。うん。いえ、その先へとさらに永続する。観測にとどまらない。点の果て、点の果ての。ケッ。ケッピー。何？何かを訴えかけてきているようだ。しかし、うまく言葉にできずにいる。不思議ちゃんだね。この馬娘の姿をした少女、ネオユニバースは何を欲しているのだろうか。まずは、具現。具現。歌詞であるを、すること。それをしなければ、軌道に乗る、が、できない。夜空を見上げるネオユニバース。何かあるのかと自分も見上げ、何も見えないけどを伝えようとすると何も見えないよ。その姿は消えていた。まるで時空の旅線に溶け去るかのように。旅線、ごめんな、振り仮名書いてあったからよかったけど、何バーベラス空間みたいなもんかな。ネオユニバースは本当に存在したのだろうか、あるいは幻か何かを見たのだろうか。その数日後、模擬レースの会場にてユニバースがいたの？今日は結構有力な子たちが出るのよね。ああ、どんなレースになるのか楽しみだ。中でも。中でも？出てきた。誰？誰？ってなったよ。違うんかい、こいつ。違うんか、これが注目中じゃなかったのか。君は。あの少女、ネオユニバースは忽然と会場に現れた。そして競争をする。あ、そもそもよく考えた、これ制服でも体操服でもないもんね。よく考えたら馬娘といってもトレセン学園の生徒なんですかっていうレベルだよね。完全私服、珍しく私服なんだよね。そういう意味で言うと学園内なのに。ネオユニバースはストゥーダ、ストゥーダ、シナプスを獲得する。シナプス、まあよく聞くけど、シナプスって聞く、何かよく知りません。アニメ漫画でよく聞くシナプス。みんなが唖然とする中、気にすることもなくターフへと歩んでいく。こうして謎の少女は予期せずしてレースに出走することになった。1話終わりなのかな、これで。はい、1話終わりです。ということで、ウマ娘生命体失踪数ということで第2話いきます。言ってることがよくわからないんだけど、つまりあなたも模擬レースに参加したいってこと？アファーマティブ。アファーマティブ、そう、肯定ってこと？よくわからないけど、模擬レースへの参加を表明するネオユニバースと。何？誰？あの子、ウマ娘よね。でも服装が、ああ、ジャージじゃないし、顔も見たことないな。それになんか雰囲気も。どうも不審がられているようだ。自分が話した限り、ネオユニバースは危険な少女ではないか。まあ、どこの誰って感じだもんね。果たしてどんな走りをするのか。波乱の予感とともにゲートは開いた。スタートはネガティブ。サテライトに取り囲まれている。前方23、速報、後方に確認。この格好出してね。元凶は積んでいるね。離脱はできる。でも。でも何？今は不要。感性のまま。ああ、抜けるじゃないですね。ただ流れに乗って。はい。へえ、動かないのか。普通は少しでもいい位置を取ろうとジタバタするもんだけど。落ち着いたレースさばきね。本当にデビュー前の馬娘なの？あえて余計な動きをしないレース巧者ぶり。どうやらネオユニバースの知性は飛び抜けて高いようだ。高いというか、でも経験不足っぽいけど気がするけどね、はい。そして最終直線、一気にじゃ抜き去るってことかな、こっから。これはアルタイの断崖。ああ、どこにも出られない。運ばれてるってことね。おいおい、最悪の展開だぞ。第4コーナーを回っても囲まれたままなんて。
ええ、前が完全に壁になってる。これじゃ抜け出しようが。完全に進路を失ってしまったネオユニバース。このままでは惨敗は確実だが、何？どうすんの？このインシデントは基地。おう。ネオユニバースは前にも見た。見た。スターフルイド。物質は常に流動する。だから。だから？え？消えた？一体どこに？どこに？前にいたって？抜け切ってるって。ニューユニバースは一瞬姿をくらましたかのように見えた。そして？ふっ。え？あの狭い間を抜けてきたの？嘘でしょ？何この子の走り？遠目だが、まるで空間転移したように見えた。いや、もしかしたら本当に。おいおい、あの子、今なんかおかしくなかったか？ええ、どこをどう通ったのか、後でいろいろ聞きたいわ。完全に興味を引きつけてしまったようだ。しかも、悪い方向に。これどうなんだろうね、こういうとかじゃなくて、どっちなんだろうね、本当に不思議ちゃんっていうか、そういう能力を持ってるのか。たまたまそう見えちゃうだけなのか、どっちなんだろうね。走り終わった。1位ってことかな。最先着だね。頭差どっち、最先着ってどっち、2位じゃなくて1位だよね。2位に頭差で勝ったってことでいいのかな。言葉では通じ合えない、うん、でもランデブー走れば分かり合える。並べば意識はコネクトし、思いは共有できる。まあ、何だろうね。コネクト、でも接続して思いは共有できる。このつながりが、ネオユニバースを。はい。ねえ、そこのあなた、ちょっといい？勝ったのはすごいけど。最後の直線、少し変じゃなかった？だよね。まるでワープでもしたみたい。そんなはずない。ないけど。もしかしたら、シューズに細工とか。悪いけど、少し検査させてもらえるかな？模擬レースとはいえ、もし何らかのレギュレーション違反があるなら。競技委員、めっちゃ渋い声で話すね。周りに人が。これは、引力。ネオユニバースは様々なエグジスタンスを引きつけて。エグジスタンスもよくわからない。何ですか？でもこのつながりは喜びを想起させない。エイビス ABSS。 なんだ、なんかの略。あなたは僕を好きにしない。違うな。なんか分かる。なんかそういう、なんかこう、頭文字取ってなんか作ったらなんかできるのかね、そういうのが。でもなんか ABSS ってなんかあるんだろうか。大勢に囲まれ、かすかで怯えるネオユニバース。もしこのまま連れて行かれたら。よし、トレーナー。彼女は私の知り合いですとか言ってから、連れ去ろう。よくあるよね、漫画とかでも。あ、待ってね、待ったかな、ネオユニバース。響いて。よくあの、ナンパ避けでよくやるパターン、あれをやろう。きっと、あれこれ調べられるだろう。その結果、彼女について何かがわかるかもしれない。わかるだけならいいが。もしかしたら調査をさらにエスカレートするかもしれない。望まない質疑応答や検査まで求められる可能性も。またしても。ああ。アルタイの断崖。ネオユニバースは。どこへ。こっちだ、ネオユニバース。うん、なんかトレーナー一人が金箔を持って、ネオユニバースとか言ってるけど、あなたはみたいな感じでのんびり来られてるね。テンポがちょっとあれだね、来いとか言ってるのに、そんな早く、やっぱ早く来て、早く。どこへ。ちょっと待って。ちょっと待てよって、木村拓哉だね。慌ててその場を抜け出す。とにかく安全なところへ。あの、な
ぜ救助を。これトレーナーなんていう、見ていられなかったんだとか、なんかそういう感じ。何、君は悪い子じゃないから、なんかね、ドラゴンクエストの僕は悪いモンスターじゃないからみたいに彷彿させるね。正体は分からない、でも害をなすものでないならとにどうにか助けたい、それだけだった。あ、ロブラン先生、今レースをしていた馬娘は怪物を倒すロブロイ、そういうこと？まさかユニさん？ユニさん、どうしてみんなに追いかけられて。ユニさん、ロブロイと同室ってこと？よく分かってないけど、ロブロイと、違うな、ロブロイとライスシャワーだよね確か、じゃなかったっけ同室って確か。ってことはただの知り合いかな。まあ、いいや、次3話。屋外での対話および遊戯録。ラーメンでも食べてんの？何これ、かわいいね。初めての会計かなこれ。追跡者の信号はロスト。ロスト。ロスト。ネオユニバースは明確にしたい。あなたは私をどう処遇？どうしたいのか自分でもわからない。だが、まずはネオユニバースの気持ちを知りたかった。なあ、君は何者で何がしたいんだ？何者も何も、トレセン学園の生徒です、みたいな。まあ、多分それをかなり難しい言葉で説明してくれるのかな。それがわからなければ手助けのしようがない。仮に正体は明かせなくても、せめて目的は知りたかった。何がしたい。ネオユニバースは消化をしたい。消化、何ですか消化。そのために自己理解、そして宝庫。宝庫、宝庫、宝庫。やりたいことはあるようだが、何を指し示しているかはわからない。言語化不可能な内容なのだろうか。まずはあなたと対話したい。対話、わかった。そんな中でもかろうじて通じた言葉、ネオユニバースは自分との交流を求めている。つながりたい、コネクトしようならばと理解を深め合うことにした。ネオユニバースが言ったことのなさそうな学園街のあちこちを見学させながら、ててててて ん, てんラーメン屋。そしてラーメン屋、まずはラーメン屋、やっぱりラーメン屋なんだね、いつもの。これが豚骨だ、豚骨ラーメンだよ。あれなんだろう、よく分かってないけど、その、なんか関東だよね、多分、トレセン学園って。だから、関東って醤油ラーメンとか主体じゃないのかね。豚骨もいけんの？豚骨。ラーメン。いいよー。ラーメン。ラーメン、ラーメン、ラーメン。食べ物だね。はい。食したことはないけれど。けれど？食べ物の概念は問題なくあるようだった。基礎を確認したら次は？ここは動物園？慶養所？慶養所、動物園のことかな？ああ、動物園だ。異種生物をめでるところ。はい、かわいいを見るとネオユニバースは紅葉、つまりワクワクになるよ。ワクワク、動物好きなんだな。アファーマティブ、好き。相互理解はどんどんと深まる。かすかに笑みらしきものを見せてくれるようになった。今日は楽しいをした。そしていつものこの風景ね、各イベントでもここにやっぱり最後は来るからね。ああ、俺もただのデートじゃん。かなり打ち解けることができた。言葉もより通じるようになった。今なら何、もう一回君は何がしたいんだとか言い出すの？うまく聞き出せるかもしれない。ネオユニバースが何者で何をしたいのか、その真意を。
ネオユニバース、あの、君は。あの、ユニさん？ロブロイさん。ユニさんですよね。あなたはロブロイさんですよね。と、その時、一人の馬娘がこちらに駆け寄ってきた。やっぱり、さっき走っているのを見かけたもので、私です。ゼンノロブロイです。図書委員の。図書委員の？ゼンノロブロイ。その存在は、基地。お世話になっています。だね。世話になっております。ちょっとどういうお世話か知らないけど、君はネオユニバースを知っているのか。はい、もちろんです。だってユニさんは。何？ユニさんはトレセン学園の生徒ですから。やっぱり生徒なのかね。まあ生徒じゃなかったらおかしいもんね。はい、トレセン学園の生徒。あてんだ。謎に包まれたその正体について初めて情報が入った。ネオユニバースはトレセン学園の馬娘。まあ馬娘違ったらね、見知らぬ馬娘が入ったらつまみ出されるだろうしね。でも制服を着ていたことは一度も。制服。制服。何、着替えんの？これも保持。一緒に着替えたね。早着替え。なんかこう見ると印象全然違うね、この服装になると、制服になると。その姿を見て納得した。ニューユニバースはやはりごく普通のトレセン学園の生徒。いや、ごく普通ではないと思うよ。あ、やっぱり。いや、ごく普通ではない。挙動はあまりに変わっている。一体どういう馬娘なのだろうか。ロブロイ、何か知っている？ユニさんについてですか？はい。ユニさんは。ユニさんは？少し不思議な馬娘。言葉遣いがやや難しいので、クラスなどではお一人でいらっしゃることも多いようで。でも私はしばしばお話しさせていただくことがあるんです。図書委員ですので。ユニさん、よく図書室にいらっしゃいますから。ユニさん、あの、私ユニさんとはたくさん話しましたけど、走るところは今日初めて見ました。あ、ロブロイも初めてなんだ。なんというか、なんというか、とても素晴らしい走りでした。お、英雄。私の憧れの英雄の走りとはまた違う、高次元の判断力と言いますか。お、だんだん早口になってきてるよ、ロブロイさん。特にあの最終直線のスパート、うん、お見事でした。うん、迷いなく壁の隙間に飛び込んで、うん、早い早い、一瞬消えたように見えるほどで。うんうん、どんどん早口口調になってきてるね。多分意識してなんか早口口調にまあなんかしてんだろうけど、こういう演技とか言っちゃいけないんだろうけど、ロブロイが好きなほどになると饒舌になるっていう、まあそういう感じのやつだろうね。消えたように見えたということはやはり本当に消えたわけではなかったようだ。とするとそういう技術、ネオユニバースの正体は性格が少し変わっているだけの馬娘。自分の気にしすぎだったかもしれない。性格が少し変わっただけの馬娘はまあほぼ全部そうだろうしね。ロブロイもなんだかんだそっち方向だし。てんてんてん。だがいくつか気になることがある。ネオユニバースは確実に何かを欲してて、それが何なのかまだわからない。さらに、さらにさらに、あの日屋上にいた謎、空から飛来したのでなければなぜ施錠された屋上に入ることができたのだろう。この辺もまあ蓋を開いたら大したことになるんだよね、きっと。トレーナーさん、どうかしましたか？いや、一つ気になったことが。屋上にどうやって来たのってこと？この話はもしかしたら二人だけでした方がいいかもしれない。レオニバス、ついてきてくれないか。おい、ローブロイを避けなくてもいいでしょ。別に三人で話そうよ。ゼンノロブロイと別れた後、二人でかの場所へと向かうことにした。屋上かな。ロブロイさんはね、なんかちょっとこう、ゼンノロブロイが、なんかね、どこで実際、ゼンノで切っていいのかね、ロブロイさんは。わからないけど。夜の屋上、ネオユニバースと初めて遭遇した場所。あの日、ネオユニバースはどうやってここに入ったのだろう。
施錠してあったので入れるはずだ。実はここから入れるんですよとさらっと言いそう。マーティクス。マーティクス何？マーティクスだったんだ。ネオユニバースは最初、うん、どういうこと？断片的な言葉だが、そこからなんとなく連想できた。もしかしたらネオユニバースはあの日誰かと一緒にいたのか。どうやらそのようだ。 たとえネオユニバースは入れなくても夜の苦情に入れぬ者は何人かいる。セイちゃんとか。そう、例えば誰。でもここでセイちゃんが来るのもなんかおかしな話だからね。用務員さん。用務員さんがでもここで来られてもちょっと困るね。誰だろう。ラスト、正体についての総括、展望。あの夜、私は。は施錠された屋上に入れる存在はもちろん何人かいる。そう、例えば何？トレーダーであるなら誰でもあの日の自分のように宿直員から鍵を借りれば簡単に出入りすることができる。おお。もしかしたらネオユニバースはあの夜別のトレーダーと一緒にいたのか。そんなことはなさそうな気がするんだけど。てんてんてん。階層。お、階層説明が入る。階層。X デーの更新記録。はい。ネオユニバース。あ、トレーナー。ありがとう。本当にトレーナーか。話したいことっていうのはね。本当にトレーナー来た、いたんだね。あなたとの正式なトレーナー契約についてよ。おや、どういうこと？やっぱり結ばない方がいいと思うの。なんで？未締結が推奨される。それはスピードが足りないから。ううん、うん、あなたの才能は認めてる、うん、初めて走りを見た時にこの子は日本ダービーに行くって思ったもの。うい、だってじゃあ、あなたとは意思の疎通がうまくできない。何を言っているのか感じているのか正直わからない。そこをわからんとするのがトレーナーでしょ。そこはね、分からなくてボディーランゲージでこう、いやいや、なんとか行こうよ。出川イングリッシュ的な感じで、とにかく なんかとりあえずいい、ボディーランゲージと気持ちで全部、言葉なんていらないって感じで行こう。それにね、実はあなたの前に契約を申し出てくれた馬娘がいるの。おう。彼女への義理も果たしたい。だからどちらかを選ばなきゃいけないなら。これネオユニバースがトレーナーに申し込んだってことかな。ごめんね、本当にトレーナーにはなれないけど、あなたの成功祈ってるから。うん、そうですか。ネオユニバースの話は要約するとそういうことだった。別のトレーナーから呼び出され契約を断られた。だが、じゃあ、あの UFO の音は？屋上から聞こえた奇妙な音、あの音の正体は何だったのだろうか。 UFO の音。なんか持ってんの？スマホ？これ。その曲は？ネオユニバースがお気に入りにした曲なんだ。これを聞くと断絶が埋まる。真相への共鳴は安らぎになるよ。お気に入りの曲のイントロ、どうやらこの音楽を聴いて断絶、すなわち関係の切れた悲しみを癒しているようだった。ネオユニバースはつながって走るをしたかった。トレーナーと一緒に走りたかったってことね。言葉は空と。空と。でも
走ればコネクトできる。他の個体にも感じてもらえるから、ネオユニバースはただ、求めるをしたかった。だけどストゥーだ。寂しげに語られる言葉、その意味はどうにか推測できた。しばらく一緒に過ごしたことにより理解度も上がった。ネオユニバースは謎の生命体なのではない。走りを通じて他者と分かり合い、その先の何かを目指す馬娘、そして誰かトレーナーと一緒に歩んでいきたい馬娘ってこと。言葉が難解というだけで最初からその道を断たれてしまった。そんな悲しい馬娘なのかもしれない。行けよトレーナー、これでこの次は分かってしょ。じゃあ俺と一緒にコネクトしないかってこと。君はつながりを求めたいんだな。アファーマティブ、軌道がない、見えないの。ほう、ネオユニバースはデフォルトに戻るをしたくない。デフォルトがよくわかんないけど、なんだろうね、学園を立ち去るみたいじゃない、そういうレベルの話じゃない気がするな。この少女の進む先に何があるのかはわからない。どんな意味があるのかも。だが彼女はたどり着きたいと願っている。それだけで十分だった。ならばそこに向けてつながることはできる。そう、俺ならね、任せて。俺に力にならさせてくれる。というここで決めでとちっちゃうね。いかんね。力が欲しいか。ああ、こんな風に目の前で2つの手を結び、万国共通、宇宙共通のハンドサイン。気ならきっと。何これ？ピコーン。ピコピコーンってやつ？コネクト。コネクト。コペルニクス的展開。アーセムがラムダに、光に、スフィーラ、とてもスフィーラ。なんかこのだね、ネオユニバースの用語集が出てきそうだね。スフィーラとはとかって、スフィーラ入ってんだ。スフィーラ。その言葉の持つ概念はわからない。でもユニバースのかすかな笑顔が意思を伝えてくれた。あなたを受け入れますと。おお。そしてネオユニバースと自分は正式にトレーナー契約を結び、ふっおお。トレーナー、ネオユニバースはほうれん草するね。天下から上昇苦戦だよ。ねえ、あのコンビなんか変わってるよね。どうして会話通じるのかな。さあ、でもネオユニバースって思ったよりいい子そう。少しイメージ変わったっていうか。お疲れ様です、トレーナーさん。ユニさん、あれ、今ユニさんと一緒じゃありませんでしたか。この広大な宇宙には我々には観測できない未知の生命体が存在する。降り立ったばかりの聡明な来訪者がこの星に何をもたらすのかはまだ誰にもわからない。